ここちょっとさっと片付けて。今日ね、意外とね、バラバラになりそう。早く出勤したもんだからね、今日いつもより。何なんだろう、早く目覚めた。そうだな。あ、でもあれか、土入れて針金で押さえればいいのか。バラバラって崩けそうだ、ガサッと。こんなもんじゃまだ足りないでしょ。これこうやって手でさ、地道にやる。こうやって一本ずつ取って、そしたらこれでも入るけど、これ余裕持って、あまり力バンバンってやると割れるから、そうそうそう、そうやって取って、なるべくそこで、あの、下狭くてもいいんだから、下にみんな折り込んでおいてもいいんだわ。別に取らなくてもいいんだ。下に押し込んでおけばいいんだ。よし、それはそれで一件落着したかな。あ、これや、ちょっと、そこに植えるわ。そこに？それに。うん、でしょ？うん。一回出さなかったら止めれねえべ、針金。下から針金出さないと。2箇所。2箇所でいる。2箇所でいいわ。3箇所までいらないわ。どうしよう。こうやって。あ、これかい、さっきの。そうそう。うん。こうやってさ。これこうやって、要するに下で曲げて、ちょっと上でどっかでぐいっとこう曲げとけば、動かなきゃいいんだよ、要するにね。うん、もう同じ色だから針金、ね、そんなに気にならんしさ。うん、上を曲げて下に引っ張って、こうやって下はこうやってね。それでこれはね、なぜこんなことをするかったら、やっぱりね、この体積だけではね、ちょっとすぐいっぱいになるからね、うん、将来的にはこの下に行ってね、でもう、うん、何年も植え替えしなくてもいいの。うん、これに植えたらさ、3年に1遍ぐらい植え替えしないといっぱいになっちゃうからね。うん、これに植えたら5、6年この下に行っちゃうから、うん、いっぱいになったらまた抜いて、根を切って新しい土入れてやればいいんだよね。うん、あの、ね、石と同じだね。うん、これはこの深山霧島のね、うん、これは綺麗なね、なんかわかんないけど色が咲くんだわ。それなんかわかんないのかい。だって何十種類もあるからね、うん、こうなったらもうわかんない。うん、何十種類もね、見回るからね。分かんないのは分かんないって言った方がいいんだよ。うん、なる。必ず咲くんだからね。うん、これ、真っ赤咲きますっていうのがさ、真っ白咲くことだってあるから。うん、いい加減なこと言う。なんか分かんないけど。これ白ではないな。これはね、見立てとしてはやっぱり紫系だね。うん、だからこれはね、触らないんです。うん、これをもう根詰まりしてるわけでないから、うん、こうやって、あ、ちょっと入んないから少しほぐすか。これだけね、もう来年の芽いっぱいついてるからね、もうこれから栽培するんでないからね、うん、ちょっとぐらいね、根ブツブツ切ったらダメだけど、うん、こう軽くほぐして10日ほどちょっとね、風当てないでおけば、もう秋の風なんでね、うん、北海道は30度以下だからね、もうね。そうだね、うん、今日は25、6度なんだ。うん、25、6度ですからね。どっかちょっと暖かいとこでは35度とかっちゃって、うん、これでいいはず。もうちょっと入れるか。
っちだね。ちょっと細いもん。これはね、なるべく深く埋めてあるのね、うん、これ育て方としてはさ、うん、これをね、こう傘型にするの。あ、なるほど。だから、あの我々はこれでも針金かけるんだよ、うん、こうやって、うん、黙っておいてもできるけどね、それからハサミ入れてやると時間かかるでしょ、うん、欲しいとこにこうやって枝あるとね、こうやってちょっとこう下げてやるの、うん、こんな風にしてこれ真ん中の方が出やすい。うん、そうするとあのもちろんこうやってね、あのこう引っ張れば、うん、引っ張ったやつはちょっと遅くなるんだ、うん、その分真ん中出やすいからさ、うん、ポコッととんがったまんまりいいね、うん、イチョウ型の木になって、これちょっと想像してこっからふわーっとこうなって、うん、丸いね山型の木になったらさ、ちょっとかっこいいと思わない、うん、かわいいと思わない、かっこいいっちよりもかわいいと思うでしょ。こっちやく、ちょっと待って、いや、もうちょっとそんなもんで間に合います。よく鼻ついてる、これさ、これ終わったら一回片付けよう、ここね。え、すいません、これで 4,5 年この鉢で大丈夫。うん、こっちにね、いっぱい5年も経ったらここいっぱいになるよね。あ、そしてこの頭は、うん、あんまりね、こんなに広げてもしょうがないから、うん、もう太くなってもいいから切らないで、うん、形を整えて、うん、綺麗なコウモリ傘のような形にしたらね、うん、そんな形を目指さないようにして剪定すると。ああ、そうそう、だから我々はどうしてもその形を早く作りたいんで、うん、こういうのを小さいけど面倒でも全部こうやって針金かける、うん、こうやってこの小さい枝も、うん、そしてなるべくこう早くねこんもりできるようにするわけさ、うん、だけどそんなはね、そんなことしなくたってね、うん、もうこれだって花咲いたら可愛いよ、うん、だから真ん中を透かしてね、そして横に広げてやると綺麗なね、あのあれになるから、日立製作所になるから。